なんだ？ちょっと、おしっこしてきてもいい？黒い守られ、さぞや心強きことだろう。感謝せよ。どんな竜でも心強いってわけじゃなさそうだよ、ミカエル。同じように世界に弾かれ、同じように危機感を持って、でも結局殺し合うしかないんだね、私たちは。立派になったな、ミハイル。セロのバカ。これは6人の姉妹の物語。歌の力によって守られる世界だが、一人だけ破滅を望む者がいた。裏切りの歌姫ゼロ。望んでいたよ、こういう狂った世界を。ゼロ様ともう一度やりたかったです。これはご褒美です。私はバカですからね。ゼンタ、ゼンタ。今ゼロお姉様と世界を私のために歌ってくれ。